ールの中で彼が本当に一人だけ唯一負けを経験しないというところは一個ルールの中ででかいポイントなんで、皆さんまずはリスペクトをお願いします。そしてギブラップをやけてロック本当に、まあ、形として今回出会った仲間たちと共に決勝まで来て優勝したわけですが、今の気持ちをこう聞かせてください。お願いします。まあ、ソロで優勝するのもいいですけど、こう出会った人たちとうわーって熱くなって、バトルできた、これすごい楽しかったです。優勝できて嬉しいです。ありがとうございました。コンクラーズありがとう。それでは8名のオフィシャルシューティングをしたいと思いますので。